冷蔵庫で長持ちする意外な保存法トップ3。食材を冷蔵庫で保存するとき、ちょっとした工夫で驚くほど長持ちさせられるのを知っていますか？今日は誰でも簡単にできる保存法を3つご紹介します。1つ目は玉ねぎ。そのまま保存すると湿気で傷みやすいですが、新聞紙で包むと湿気を吸収して長持ちします。2つ目はバナナ。バナナの茎部分をラップで包むだけで、熟れるスピードを抑えられます。これで黒くなるのを防げますよ。最後はレタス。保存容器にキッチンペーパーを敷いてから入れると、余分な水分を吸収して、シャキシャキ感をキープできます。これらの方法、今日からすぐ試してみてください。食材を無駄にせず、節約にもなりますよ。